上がれないよね。ドローン撮影機材すごいよ。発電機、ヤマハの発電機。空には秋ですね。トンボがいっぱい群れをなして飛んでいます。この映像では見えないでしょう。秋茜。ここがいい、はい、ここですね。みゆさんはここで飛ばす。で、その他の皆さんはこの下です。下のところで飛ばす。わかりました。なるほど。はい。そうしました。ってなると、まあ、少なくともここから始めるっていうことで、はい、その前のもう今からぐらいから、準備してるところをよろしくお願いいたします。わかりました。じゃあ、ドローン協会。ちょっと聞いてくださいました。じゃあ、準備しよう。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。そうです。これからです。お願いします。家出しの高校の方素晴らしい景色ですね。見晴らしが、ねね、すぐそばから花火上がる。いや本当に、なんか本当かなって思いつくんです。はい、5月大月か月か高校の ドローン撮影に並びに家出しの方々、紫の腕章されているのが藤井出しの、ちょっとごめんなさい。はいはいはい、ごめんなさいね。まあ、このシートは何に使われるんですか。これミュウちゃん用。ミュウちゃん用ね。広いね。ちょっと大きいものを準備しまして。専用だから、お弁当食べてもいいから。わお。寝っ転がれるよ。明かり一応持ってきてます。だから、後でちょっと、アニマ、はい、あのアニマの方で、ランプとか設定します。はい。じゃあ、そう。テレビ局も撮影に入っておられます。たださ、夜景の時はさ、逃げなかったけどさ、こんなの。で、この2人がミュウちゃんの監視サポートで、2人ともドローン歴長くて飛ばせますから、ちゃんと何かあったらサポートするんで心配しないで、でもし分かんないこととか飛ばしててなんかこうあれおかしいなってことがあればすぐ監視員に言えば、監視員が今度僕の方に連絡してくれるから、はい、だから必ず誰かがサポートする体制だから、はい、中浜さんよろしくお願いします。みゆちゃん、宮崎みゆちゃんです、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。そうですね、その説もお手当たり。ではちょっと準備だけして、はい、位置の確認、はい、ちょっと送信機とかで、みゆちゃんのさスマホ借りれるから、はい、いい、じゃあそのスマホちょっと使って、ドローンはね、マジック3のスタンダード。ここはみゆちゃんの撮影の場所、そしてベテランの監視員の方々がみゆを待ちにしてくださいます。北海道ドローン協会の監視員犬本君、またバタというところ、犬本さんも藤枝出しのワインショー、アプリちょっとね、DJI フライ、あ、みゆちゃんフライ入ってないです。マビックエア持ってるから。みゆさん、アプリ入ってるんだって。 DJI フライだね、アプリ。じゃ
中入ってみようかな。動画で撮ってる。今から3回リハーサルを入ります。本番で失敗は許されない。本番は15分、リハーサルはこの15分を3回繰り返すのかな。バービー3アップルウォッチ持ってる人落としてここ忘れてた。あとあの携帯電話飛ばす人以外はオフで、必ずオフにして。あ、使います。機内モードじゃなくてオフにして。大丈夫ですか。アップルウォッチを封入する方法わかる方いらっしゃいますか。俺わかんねえ。あのパスワード開けてもらっていいですか。ああ、はい、これ押すの。ほら、でも行く、下から、もの下からスライドして、で、下行って、綺麗モード。長山さん、綺麗モード、ちょっと覚えてほしいですか。はい、彼を上行って Wi-Fi が、OK、 OK です。ありがとう。一応今回は撮影に関しても考えもしなかったね。電子フェンスの最大高度は120度、ここからのディスタンスは320度。